東日本大震災復興の応援花火としてみんなで力を合わせて頑張ろうをテーマに構成しました。打ち出しは日の丸をイメージした花火から始まり、力強い音楽とともに最後のスターマインウィズハートまで花火の力で心に元気が満タンになるように打ち続けます。それでは第5部フィナーレ絆ウィズハートです。
した。